はい、ということで池永さん、改めて今日の仕掛けでございますが、はい、今日はどういきましょう。今日はリールと道と昨日と同じで、まあ競技になった、レバーブレーキの競技になって、はい、道とは 2.5 号、はい、でハリスは3号を一広半、浮きがダブルゼータの0号、はい、0号、今日0号ですね、うん、赤いやつ、はい、で針が、チヌバリの8号、今日もでかい、でかい、はい、それもでかいやつあるんだけど、チヌバリの方が若干あの軽いんで、うん、ゆっくり落としたいっていう、うん、でバナメイエビを今1匹掛け剥いたやつを、はいはい、これがあとはなんかイワシの切り身とか、なんかサンマとかイワシとか、なんかこっちの切り身がいいとか言ったり、このスーパーで買うバナメイエビがなんかいいっていうのもものすごく多いみたいです。で一応今日大きい餌にしてるのはあのサバゴがさっき釣れてたんで、うんうん、あのこれ半分ずつ切って使えばサバゴがいないときはいいんだけど、うん、すぐに餌取られるんで、うん、大きくしてサバゴ対策。なるほどね、はい、はいはいはい、で今日は北西の風が約 7-8メーター、うん、で昨日はあの伊達漁港だったんだけども、それよりもさらに東側の小金漁港に来てます、うん、はい、で完全にこの昭和ブロックと防波堤が北西風をシャットアウトしてるんで、うん、ここは非常にあったかくて気持ちいいです。風ないですもんね。風ないです、うん、でここにたくさん20人近くが並んで、はい、昨日は向こうのスロープの近くで、はい、なんか3本か4本か釣れたということでちょっと人が多くなってます。大体ほとんどの人が深瀬釣りをやってます。大会の人だと思います。はい、はい、私もここで頑張ります。お願いします。はい、どっか泳げらんかい。あと1時間ちょっと向こうの風が当たるところに行って頑張ったんやけども。頑張りましたね。あのもう真向かいの風、真向かいの風で、うん、まあ頑張った甲斐があって、ほら鮭がオスの大きいやつが1回とメスが2回ぐらい目の前でポンとジャンプしてくれたんで、もう海の中の鮭を見ることができた。あ、もう空中の中、空中の1回ぐらいかけたいなって思うんやけど、こればっかしはもう本当タイミングかなと思ってます。いいですね。池永さん、残念ながら時間切れでございます。時間切れ今年の下げ釣りはいかんともしがたかった。まあ全体的に釣れてないから、まあちょっと慰めにはなるけどね。やっぱり当たりは取りたかったね、バラしてもいいから。魚はね、飛んだりしてたんですけどね。したね、うん、あそこでもしかしたらその飛んでるやつの下に群れが、まあ、4、5匹くらいおって、サソリに乗ってくるかなと思ったんだけど、残念ながら一回も当たってこなかった。あの1時間半ぐらいが一番ちょっと緊張してるっていうか、一番魚がそばにいるっていうのはもう分かってたんで、はい、針に乗せたかった、はい。今回は残念ながら今日はダメでした。ダメでした、まあ、じゃあちょっととりあえず表彰式、検量の表彰式の会場に行きましょうかね、はい、行きましょう。はい、はい、はい、あ、これどちらに釣られたんですか。はい、あのここの小金漁港です、はい、漁港で、あお見事、釣ってたところ。あ、本当ですか。うわオスですか。オスです。あ、そうです。うわ、いい顔してる。どんな感じだったんですか。迫力ありましたよ。迫力ありました。ありがとうございます。いい引きでした。いい引きでした。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。ますThank you.
称ゼッケン33度安田は哲人さん。はい、有志、賞状第1位安澤哲人様、おめでとうございます。すごい、すごい一匹や。すごい一匹や。で、商品副賞、釣り券の我慢、釣り券の他物へ5メーターやったかな。はい、そのこれ多分購入したら5万前後します。めちゃくちゃピシッとなるんで固着しにくくて、シャキッとしてるんですくいやすいです。ものすごくおめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。一生懸命ゴミを拾ってくれた、その中でも、ちょっと大変頑張ってくれたゼッケン41番の青山原取君。おお、小学校6年生36番41番。今日は本当に厳しい中で1枚だけですけども勝つのはあるということで、非常にいい大会だったと思います。皆様ありがとうございました。お疲れ様でした。ですね、大会が終わったんで、まあ、スタッフの皆さんとですね、終わったお疲れさん会、懇親会とかね、お邪魔してます。本当ね、いいスタッフの皆さんで、まあ、これから食事会です。お疲れ様でした。お、マジマジマジです。たまのどさんやりましたね。お。おお、北海道に来て初めて竿のやり取りを見た。おお、あやばいやばい。おお、うお、ね、スクリュー気をつけて。ハリス何号ですか？2号です。おお。さん、はい、北海道2本目です。ゼロシーのですね、はい、アナミさんに全部教えてもらいました。はい、全部はいはいって言って流してたら、うん、なんかふわってもやって当たって、うん、でサバかなと思ってたんですけど、うんうん、カラ合わせになるからですね、うんうん、でさ回収したらちょっと食われてたんで、うん、でアナミさん来られて、うん、もうサバっぽいですねっていう話してたら、うん、いやそれはね鮭。見てたら、うん、もう鮭が飛んだんですよ、うん、
もう3連発ぐらいですね、うんうん、ボンボンって飛んだんで、うん、あもうこれ鮭だと、うん、信じるしかなくてですね、うん、お見事でございました。ありがとうございます。おめでとうございます。2本目ですね、北海道。よく見てもらったらメスということなので、うん、最初のオスと合わせてオスメス釣らせてもらいました。よかったです。はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。これで心置きなく九州に帰りますね。はい、やります。やりました。で、池永さん、はいよ。3日間釣りましたけど私2人釣れんやった。釣れんかったね。まあでも今年は竿を出す時間長かった。長かった、うん、長かった割にはサバばっかしだったね。はい、うん、サバに疲れてる。ああ、いやなかなか難しい、ね、難しいな、はい、やっぱり魚がおるところにうまく餌を届けないといけない。おるところを探さないといけない、うん、もじりとか羽とかそういったものを探さないといけない、うんうん、大変。薪を打たんだけに大変。そうですね、池永さんのね、特にあの薪で分断するとかそういうのがねできないという封じられてますね。封じられてる、はい、うん、だから釣ったんかな。変なやつ釣ったよな。あのほらほらほら、あカメラ揺れてる。あ、そうですね、あの揺れてるよ。ほら今嬉しそうに今カメラを回してるのはあのスタッフの徳さんですけど、なんと2本釣るというね、会見をやってくれてくださいました。本当これはね、あの地元のメンバーの皆さんも驚かれてましたけれども、あのまあまあ魚いたんですよ。だから魚いたし、ちゃんとサポートしてくれたし、うん、あっちこっちほら見てくれたじゃん。そうですね、めちゃくちゃ嬉しかったよ。そうですね、もうとこあの車でね見に行ってもいただいたらね、見に行ってくれてありがたかった。そう、うん、で、あの魚のおるとこおるとこを竿を出すことできた、はい、あとは釣ることできなかった、腕悪かったすいません、私もすいません、反省しきりや。いやでもね、やっぱ本当ね、どれだけやっぱり北海道のね、うん、の皆さんにとってやっぱ鮭っていうのはすごい憧れの魚であるかっていうのと、そう、ね、皆さんの熱意がすごい分かった、うん、旅でございました。いやいや、釣らなかったらまた来年もそれにも来たいなっていうのがあるから、はい、い1回にもう結果出さん方がいいかなと。楽しみは次に取っとくという。そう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 、そうですね、私もそれで行こうぜ。そう行きましょう、そう行きましょう、その通り。でもね、はい、本当北海道の皆さんの温かさに触れてね、今回の旅無事にね、ほぼ終了。終了。終了。本当に良かった。良、うん、かったですね、うん。もう釣り人の輪がどんどん広がっていくね。そうですね。嬉しいねこれね。そうですね。うん、本当は心温かい。本当に温かい。そうです。本当は、うん、まあ最初も言ったかと思うんですけど、本当釣り券は、北海道の浮き深瀬釣り文化を応援してますのでですね、はい、池永さんも一緒にこれからね応援しますよ、頑張っていきましょうね、はい、池永さんちなみにね、全然最後の話、うん、あ、なんでいつ帰る。ああもうさっと帰る、帰る明日帰る、さっと帰る。なんで帰る。歩く歩く歩く飛行機ね飛行機ね私はあの今夜のフェリーでゆっくり帰ります。お京都まで帰り着くのは、はい、今日から帰り始める。そうそうそう、うん、なあさってあさっての夕方から夜にかけて、うん、釣り券に帰ります。俺は明日の夕方は帰る、うんうん、休みには帰り着く。はい、はい、本当ね、あの九州から来たんですけど、来ただけのね楽しい楽しい釣りの旅でございました。もう楽しかったし、寒かったし、気持ちよかったし、いろいろ体感できました。はい、はい、鮭の皮もね、あの、まあ、スタッフ釣ってもらったんで見ることもできたし、本当いい旅でした。で皆さん本当ありがとうございました。今回は本当ね、本当お世話になりました。ありがとうございました。後ろにもう後ろに、ね、もう陰ながら応援してくれて、本当ありがとうございました。おかげさまで無事釣りの旅終わります。本当今回もね、あの北海道編の釣り券ムービーご覧いただいてありがとうございました。ぜひ皆さんもね、北海道いらっしゃる方、そしてね、遠くの方もね、一度北海道の鮭釣り体験していただけたらというふうに思いますね、うん、はい、はい、じゃあまた次の楽しみまでちょっとね、じゃあ帰ってまたね、作戦立てましょう。1年立てよう、ね、作戦立てましょう。はい、はい、ということでお疲れ様でした。お疲れ様、ありがとうございました。